実際にそういう外見がどうこうとかこうあれみたいな圧力を感じたことっていうのはあるんですか？性別的に私は女なので、女だからこそスカート、女らしい格好だとか、何かそのらしさを求めるところにすごく自分じゃないらしさってあって、それって誰のためなんだろうって思ったり、誰にとってこれはいい姿なんだろうってすごく考えるきっかけが多くて、それは単純に自分の多分スタイルでもなかったし、自分の性質とも多分ちょっと違ったところがあって、そこの差ですごく悩んだこともあったし、あとは性別っていうなんかそのくくりで見ると、主にやっぱり男女の異性愛的な、そういった意識が前提にある中でアイドルっていうものが作られたり、または社会全体がそういった意識や全体にしているからこそ、なんか異性愛的な、そういった価値観が前提にされた上での私のあるべき姿とかを求められた時にも、私自身がなんかセクシャリティでずっと悩んでた時期が長かったので、なかなかこれは自分じゃないぞって思うことがすごく多くて、だからこそその女らしさとか、そういった規範だとかあるべき姿、または何て言うかな、性別も気にせずその人が思うあり方、なんかそういったところがもっともっとカラフルになっていけばいいなって思いますね。